フェーズが変化するかだんだん分かってくるとガードしている相手には下に攻撃だよ。攻撃は避けづらいから共鳴ゲージが上昇したよ。相手の共鳴ゲージが増加したよ。共鳴バーストするのはまだどう地道にガードするか。試合時間の半分を過ぎたよ。危なかったね。ラウンド2。自分のポケモンを信じて頑張ってみて。今の攻撃はジャンプすると避けられるんだよ。あ、エネルギーが発生しているみたい。あれを取れば強制ゲージが増えるよ。ナイスクリティカル。遠距離戦が苦手な強制ゲージが増加。今ならバーストできるよ。あんまり難しいことは考えずにバトルを楽しんでいこう。バーストアタックのことを忘れないようにね。途中の相手でも強い相手が切り抜けることができるよ。